草ハムちゃん、ご飯だよ。ハムスターの飯ばっか食べてられないでちゅ。ハムちゃん、この紙に写っている美味しそうなご飯が食べたいでちゅ。近所のスーパーのチラシだね。近所のスーパー、ご飯が売ってるところだよ。ご飯、天国はすぐ近くにあったんでちゅね。おーい、草ハムちゃん、ご試食いかがですか？ご試食いかがですか？なんで草ハムがこんなこと？売ってるものを勝手に食べてはいけません。お金がないのなら食べた分働いてくださいね。ハムスターでも関係ありません。ごっくり、ほら、目の前にあるのに食べられないだけ。地獄だけ。草ハムちゃん、ご飯は何ですか？もやし。マユムラとコリハムみたいに草ハムも甘いおやつが食べたいでちゅ。おやつか。コウタロウ、もうもやしはカゴに入れるのでちゅ。肉がいいでちゅ。焼肉、焼肉。肉、あ、ウインナー焼いてるでちゅ。これ食べてもいいんですか？試食って最高ですね。自分で焼くと無限に食えますよ。これを切るでちゅ。アイスと入れ替わればきっとハムスターの餌みたいなご飯を食べずに済むでちゅ。おいしいご飯食べたいでちゅ。何ですかこれは。ぷいぷい、おやつ何がいいかな。肉、あーうまいでちゅ、うまいでちゅ、うまいでちゅ。ちゃんと働いてください。もっと目を離した隙に。そろそろ帰るか。あ、やっぱりスーパーにいた。心配したよ。急に家を飛び出すからびっくりしたよ。